はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは、お元気でしょうか。推しの犬猫、まあその他爬虫類とかハムスターとかっていうのを飼っている人が推しっていうか、犬猫、まあハムスターとかね、爬虫類とか、カメとかを飼っている人がいてまあそれの、まあ毎日投稿じゃなくても、この日こういうことがあったとかね、そういうのは動画でアップしてる人が多かったりするけど、まあ、特に犬猫ですよね。うん、登録をしてまで、まあ、見る人ってよっぽどそのあれだよね、その人との相性、動画の主さんとの相性もそうだし、自分が犬とか猫が、ね、好きじゃないと毎日見ようっていうのはないかもしれないね。まあ、もちろんその途中でさ、飽きちゃうっていう言い方はおかしいけど、なんか拒否反応が出てくると思うんだよね。私もベーコン家の犬、お犬様が、まあ、雑誌っていうか保護犬というかそういうのを見てて、まあ、登録をしてたのかな、ずっとしてたんだけど、ね、ある時拒否反応が出てたんだよね今は見てますよ、今は登録解除してない。まあ、その拒否反応もした時も解除はしてないはずなんだけど、なんか見るのも辛いっていうか、なんか拒否反応が出てたんだよね。うん。ちょっと言葉悪いかもしれないけど、見る価値ないじゃないけど、なんか、その、飼い主さんたちに対してもなんか、言い訳になっちゃうけど、飼い主さんたちのなんか嫌だなって思っちゃって、うん、まあ解除はしなかったけど、まあ見なかった、飛ばしてたっていう時がありましたけど、今は楽しく見てます。すごく言い訳になっちゃうけど、うん、なんか拒否反応が出てきちゃうっていう時がありますね。なんでか知らないけどだけど結局なんかその犬猫飼いをその人たちの影響で飼えましたとかってさ、ないんだよねまあ実際その今集合住宅にいるので飼えないっていう状態もあるので、ね、だからそういうのもあるんだけど、まあだからといって帰る状況だったらじゃあ飼ってたかっていうと、なんかそんな無責任なことはできないなと思って、うん、その可愛い時だけ、気分的にね、可愛いってわしゃわしゃしたい時にしかね、飼いたくないと思って、でもうそういう病気とかさ、おじいちゃんおばあちゃんになったから捨てるっていうことはできないじゃん。うん。まあそういう人がいるからね、野良犬とかさ、そういうのになっちゃうんだけど、だからね、うん。どうしようねっていう話なのよ。まあ見るだけで満足してるっていうのもある、うん、怒られるかもしれないけど本当に怒られるかもしれないけど、まあどうしてもね、飼えない状況だったりとかするし、まあその見てる側の人が好きなんだけど、アレルギー、犬アレルギーとか猫アレルギーとかで飼えないとかさ、
ていうのもあるし、自分は飼いたいけど、その同居人とかね、パートナーの人が、犬嫌いとか猫嫌いとかっていうのもあるから、飼えないんだよねっていう人もあるし、ペット可のマンションとかってあるけど、やっぱね、さっきも言ったベーコンさんのお家で3匹いるんだけど、小型犬1匹は OK。もしくは2匹までとかさ、中型犬は1匹だけとか。あとは、ね、大型犬はダメですっていうような、とこがあったりとかしてて、それはもうちょっと高層っていうか、高級というか、そういうマンションでも、オールジャンルの、犬、猫、OK かっていうと、そうではなかったりとかするから、必ず条件があったりとかするからさ、どうしても、そういう、何匹かを飼いたい。ってなると、やっぱ一戸建てになっちゃうね。戸建てになっちゃう。で、しかも、その戸建て売りとかになっちゃうと、なんだろうな。犬猫向けっていうか、それを考えた動線っていうか、そういうのじゃないから、一からその、なんだろう。設計士さんか、設計士さんの方といろいろとお話して、こうなってああなってって言って、結局その戸建て売りのよりも1割高くなっちゃったりとか、すっごくこだわりのね、家を建てたいってなるとね、1.5倍とかさ、そんくらいのお金出さなきゃならないとかっていう風になっちゃいそうだから、じゃあそれ今から払い切れるかっていうと、っていうのもあるからね、なんとも言えないんだけど、皆さんどうでしょうかね。実際買えますでしょうか。以上です。